座ってできる簡単な肩のストレッチの動画を1日2回やられてダイエット4キロに成功された視聴者さんがおられます。おめでとうございます。その他にも1回で効果あったよっていう方もたくさんおられました。ここで今回もっと気持ちよくストレッチできるバージョンにしてます。今日は運動めんどくさいなとか体が重いなやる気出ないなって時誰でもあるよね。これ実は肩こりが関係してる。肩が重いと気分が重く重力を感じてやる気が出ないんです。肩が軽くなれば体が軽く気分も軽くなる。スマホ顔の前置いてやっていきましょう。楽に座った状態でまずは手を後ろから前に振ります。手を大きくね前に回しましょう。結構肩こりのストレッチって肩がだるくなることもあるんで今回あんまり肩がだるくならないメニューにしてます。でもね結構ストレッチっても動きが大きいから有酸素効果もあるよ。痩せたい人にぴったりな肩こり解消ストレッチになってます。大きく手をね振っていきましょう。よし OK。 今度は前から後ろに振りましょう。水をねさーっとこう避けるイメージ。これを交互に動かして肩甲骨寄せるよ。片方ずつ手のひらをね、外側に向けながら、親指下向けながらね、手を動かして、ペースはね、任せます。あんまり速いとね、息が上がっちゃうから、結構体に力が入ってね、ストレッチ効果半減するんで、マイペースでいいです。ニコニコ楽しく、ストレッチは痛くないように、気持ちよくいきましょう。よーし。今度は親指を立てて親指後ろに2回ずつ動かしていきます。これで肩を後ろに動かすことで巻き肩改善になります。2回ずつ1、2、1、2っていう感じで、やっぱり肩がね内巻きになっていると猫背になって首が凝って背中が凝るからその結果ね、まあ、片頭痛とかね体が重く感じる原因になるからしっかり肩を後ろにね回す肩甲骨を動かすことが大事。よし OK。 じゃあ今度は手を前に出したら後ろに動かす平泳ぎのイメージで体を動かして大きく肩甲骨を大きくね動かしていこう。泳ぐようなイメージでゆっくりでいいよ。ちょっとこれはね僧帽筋肩周りが少しだるくなるかもしれないけど1回ずつ手を下ろしてこの次のメニューで肩1回リセットするからね。肩甲骨を寄せる。やっぱり肩が硬いとね早くだるくなるから。よし、そしたら肩をキューッと上げたらはーっため息を吐きながら落とす。鼻から吸ってはー、肩しっかり落としてね。はー、結構ね肩が凝ってるかわからないよっていう人もほとんどね現代の人はスマホ使うからみんな肩凝ってる。正直もう全員凝ってますよ。もうタートルもね首が前に12度傾いてるんで超スマホ首なんですけど肩がねやっぱりね凝りを感じる。最近今までなかったんだけどね。よーし OK。 今度は肩をね楽に後ろに回す。1回ずついこう。左右で1回ストップ。1回ずつ後ろに肩をクックッと回したら休む。これ連続できるとね結構肩疲れちゃうから楽にね肩をこみやろうこみやろうってイメージでね動かしてみて。やっぱり体がね柔らかい方がいいんで肩もね柔らかい方がやっぱり疲労を感じにくいし軽く感じるから。よ
ーし、OK。じゃあこの手をね、斜め下。このまま振りましょう。楽に振りましょう。腕の力抜いて。あんまり顔もね、一緒に向いちゃうと目が回るから、顔は正面。スマホ見ながらね、下向いてもいいから。手をね、ブーンって重力で。重力で手が飛んでくるイメージ。下に落とすイメージ、よーし、 OK。 じゃあ今度は後ろにね、手を大きく回しましょう。リラックスしていきましょう。大きくね、よし、行きましょう。肩をぐるーっとね、大きく回してみて。できれば斜めに回すようにね、真上、背泳ぎするようなイメージで後ろに回すといいね。少し終わるからね、肩が軽くなればね、ほんと気分軽くなるからね。体がだるいなーって時はもう大体ね、肩がずっしりしてんの。よっしゃ、ちょっと、よっしゃ、 OK。 どう、肩なんか軽くない？どう、どう、なんか肩軽くなったよーって感じたら、よかったらビフォーアフターでコメントで教えて。この動画続けてやる人はね、コメントに丸って書いてもいいし、猫背やね、スマホ首、呼吸が広くなったよとかね、そういったことなんかあればコメントで教えて。もう一本ぐらい頑張れそうだよっていう人は、おすすめの動画か関連の動画、どっちか一本頑張ってみて。